できました。今日はセイコウキさんです。テントの中はこんな感じです。テントの周りも雪で囲ってます。よし、飲みます。いただきます。おいしい。綺麗ね。素晴らしい。餃子食べます。新しく買ったそう箸。いただきます。食べちゃう。
ちそうさまでした。ビールが凍っていく。うまっ。雪まみれ。これが消えたら中に入ります。きれい。200、400。煮込みます。やばー。食べましょう。日本酒です。温めます。あ、幻の滝。いただきます。わあ、うまっ。最高。キャンプって最高。はい。もう眠たいんで寝ます。おやすみなさい。おはようございます。マイナス16度。辛ラーメン作ります。
す。